バンバン。いいですね。これをかぶしてケチに出してなければならない。これ決めている？どこ行きますか？どうやら君にいたわけない。僕はすごい冷蔵庫がある。そうですか？もうお菓子をください。はい、これお試しようか。お菓子をそこに置いてください。見て。わあ、早く置いてください。ガチ見て。ありがとう。どういたしまして。魔法の冷蔵庫がある。やれ。マース、来てください。誰かが助けを必要だ。はい。ラララララ。また香料必要だ。問題ない。一つかこごろをください。どうぞ。おやまあ。どういたしまして。あ、それはいません。何か必要な場合はお知らせください。それはまさに必要なものじゃない。やむ。スイカ。いちご食べたい。そうです。マックス。誰かが僕を呼んでいますか？行きます。誰か僕の助けを必要ですか？スイカが欲しいだ。そして新鮮ないちご。問題ない。中に投げ入れて。準備はいい？やってみよどうぞ。スイカとイチゴ。う。わありがとう。それは信じられないほど甘いだ。問題ない。私の魔法の冷蔵庫はノンストップで働いています。たくさん欲しい。やります。中身が見えます。うわここで何が起こっている？僕はたくさん持っている。わ信じられない。試してもいいですか？はい。あなたは素晴らしい冷蔵庫を持っています。ー。文字に魔法をかけることができますか？もちろん。でも次回は